ガルラーの皆さん、こんばんは、石井蘭です。昨日公式の方から発表があった通り、私石井蘭はガールズガールズを3月いっぱいで卒業させていただきます。本当に突然の発表だったので、ファンの皆さんは驚く気持ちでいっぱいだと思うんですけれど、今日はそれに対してだったり、今までの活動に対して少しお話をさせていただきたいと思うので、聞いていただけたら嬉しいです。私はガールズガールズが8人で結成された後、3ヶ月後に9人目の新メンバーとしてガールズガールズに加入させていただきました。ガールズガールズに加入した当時の気持ちとしては、同時にあのガールズヒロイン戦士の秘密戦士ファントミラージュのお話もいただいて、で、あの、そうですね、 EXPG を1回やめて入って半年経たないでそのお話をいただいたので、本当にスピードとしてはすごく速くて、自分でもこんなに早くお仕事のお話がいただけるなんてと思った中でのそういう状況だったので、まだ中学生だった私にとってはすごい本当に、なんだろう、嬉しい気持ちはあったんですけど、戸惑いの方が大きかったなっていう印象はすごく残っています。そうですね、まあ今までずっとダンスを続けてきて、急に演技をしたりとか、まあ可愛らしい楽曲に挑戦したりとか、私にとってはすごい新しい挑戦がたくさんあったので、すごくまあ不安もありつつ嬉しい気持ちでいっぱいでした。そうですね、あとガールズガールズとしては約3年間ですね、活動させていただいたんですけど、本当にガールズのメンバー9人でたくさんの思い出があったなって思います。なんか今こうして振り返ってみると、なんかすごい長かったなって個人的に思って、そうですね、でも本当にデビューステージというか、私が初めてガールズガールズとしてお客さんの前に立った居酒屋エグザイルのステージはもう本当に忘れられなくて、あの温かく皆さんが迎えてくださって、あの不安だった私の気持ちとかも全て飛んで、あの楽しくガールズガールズとして胸を張ってパフォーマンスできたなっていうのをすごく覚えています。で、あとはまあアリーナだったり、初めてのツアーだったり、あのメンバーの8人のみんなと一緒に作り上げていくものっていうのが、あのこの3年間でいっぱいあって、すごく私にとっては大きな経験になったし、なんだろう、今後も大切にしていきたいなと思います。そうですね、ガールズガールズとしての、思い出はもう今後も一生自分にとっての宝物になると思うので、私の中に置いておきたいと思います。皆さん本当にありがとうございます。そうですね、そして今回の決断に至った理由といたしましては、まあ、本当にあのメンバーがどうとかガールズガールズがどうとかっていうのは本当になくて、自分自身のアーティストに対する気持ちの持ち方の変化っていうのがこの3年間でたくさんあって、で、そうですね、アーティストにかける思いだったり、今後このお仕事でずっとやっていきたいなって考えた時に、なんか私にとってのアーティスト像だったり目標にする場所っていうものがどんどん明確になってきて、で、そこにしっかりと自分は向かっていきたいし、自分に対してはまっすぐな気持ちでやりたいなっていうのが個人の私の中であって、こういう決断をさせていただきました。本当にファンの皆さんも、どういうことなんだろうとかたくさん思う方もいっぱいいると思うんですけど、私は今後もアーティストとして活動していきたいっていう気持ちは本当に強くあるし、新しいアーティストとしての形で皆さんの前にまた立てるように、これからも一生懸命努力していきたいと思うので、皆さんにぜひ応援していただいて待っていてもらえたらなと思います。本当にファンの皆さんにはこの3年間、中学生の頃から私が高校卒業するまでたくさんの愛をもらったし、皆さんのおかげで自信も持てたし、アーティストっていう仕事をもっと好きになることができたので、これからも私石井蘭を引き続き応援していただきたいのと、8人になったガールズガールズもこれからも素敵なアーティストとしての活動をしていくと思うので、皆さんぜひ温かく応援していただけたらなと思います。
3月まではガールズガールズとして活動していきますし、ガルガルトークでも今お話ししきれなかったことを、まあ、メンバーだったりと話していきたいと思っていますので、皆さんぜひ聞いていただければなと思います。最後の最後までガールズガールズとして一生懸命頑張るので、これからも応援よろしくお願いします。